シーザーは1999年に南アフリカ共和国で結成されたロックバンド。デビュー当時はサロンガスという名称で活動していたが2002年に改名。1999年サロンガス結成。2000年サロンガス名義でアルバムフラジャイルをリリース。その後ワインドアップレコーズと契約した際にバンド名がサリンガスと 類似しているため、2011年に、現在の、シーザーへと改名2002年に、シーザーとしてのデビューアルバム、ディスクレーマーをリリースする。2004年、ツアー中にエヴァネッセンスのエミリーをフィーチャーした、シングル、ブロークンをリリース。その後、デビューアルバムに、ブロークンを含む、数曲を追加したアルバム、ディスクレーマー2をリリース。2005年、アルバム、 カルマエフェクトをリリース。2006年にはアコースティックライブを収録した CD ・ DVD アルバムワンコールドナイトをリリースした。2007年10月にアルバム Finding Beauty in Negative Spaces をリリース。2011年5月にアルバムホールディングオンツーストリングスベターレフトツーフレが発売される。サロンガス名義、シーザー名義。ありがとうございます。